今回紹介するのはゴローズの入門セットですね。そちらの方を紹介していきたいと思います。まず最初にゴローズというとフェザーを思い浮かべる方も非常に多いかと思うんですが、やはりね、特大フェザーというのは非常に人気が高く、一番最初に購入するアイテムの中で特大フェザーといった方がほとんどなんじゃないかなと思います。そんな中で入店してしまうと本当にね、数分の間に高額なものを自分で選んでチョイスしていかなければならないので、ある程度ね、自分の欲しいものや、まあ、フェザーの向きですね、向きの方も非常に感慨深いところがあるので、そういった面でフェザーの向きについての動画の方も上げているので、そちらの方も参考にしていただけたらと思います。そういった中でね、自分が欲しい特大フェザーの向きとまたね、種類の方を明確にしておくのは大切かと思います。入店してね、実際そちらの商品があるかどうかわからないんですが、まずはね、特大フェザー1枚欲しいという方はね、幅広く候補の方を上げてから、それからね、自分の購入したものから展開していくのも良いかと思いますし、もう絶対自分はこういう組み方をしたいという人はね、やはり高額なものになるので妥協せずにね、その自分が欲しいものが見つかるまではね、購入しないのも一つのゴローズの付き合い方になってくるんじゃないかなと思います。で、今回用意したのはこちら上金フェザーですね。左向きの上金フェザーをまず1枚こちら用意しました。こちら非常にね、オールマイティに使いやすいフェザーになっているので、やはりね、まず1枚目と言わずにね、やはりこう長く付き合っていくと絶対に購入したくなる1枚になっているので、まずね、こちらの上金フェザーをチョイスするのは良いかと思います。ただこちらの方は定価の方が 62,000 円と税になっているので、非常に高額な商品になっているので、最初からね、ここまで高額なものを購入するかといったものもね、やはり自分のモチベーションの違いになってくるかと思います。で、フェザーをまずね、購入してからになってくるんですが、一度にね、チェーンまで一緒に買うことはできないので、まず特大フェザーを革紐で組んでもらうことになるかと思います。また次におすすめする特大フェザーの方はメタル付きですね。金メタル付きのシルバー特大フェザーの方になります。こちらの方なんですけど、こちらもレギュラーアイテムなので、非常にね、こう店頭でも見かけることも多いですし、こちらのメタルの方がね、ゴローズを象徴するモチーフになっているので、やはり1枚は持っていたいかなと思います。こちらのメタル付きの方は 42,000 とね、上金フェザーの方に比べると2万円も安くなっているので、そういった面ではね、金額的には安くなりますし、割と購入しやすいアイテムなので、やはりね、こちらの辺はやはり購入しやすいですしね、レギュラーアイテムの方になってくるので、この辺の2枚からチョイスするのがね、割と入りやすいんじゃないかなと思います。で、最初買った時はね、こうやって革紐で通してくれるので、チェーンと一緒に買うことはまずできないかと思うので、まずはね、革紐の方も色の方も何色もあるので、自分でね、チョイスして選ぶことができます。まずはこういった感じで特大フェザーを1枚購入するところから始めるのがいいんじゃないかなと思います。各フェザーには曲がり方があるので、まずは特大フェザー1枚付けになるかと思うので、右向きか左向きかの方はね、やはり自分の好きな向きの方をチョイスしていくのがいいんじゃないかなと思います。その後2枚3枚と増やしていくことも考えて、やはりまずはね、一番最初のフェザーをね、上金とかね、金メタル、どちらを選ぶにしても、やはり曲がり方も今後のね、展開については大事になってくるので、自分の好きな曲がり方の方をチョイスするのはいいかと思います。で、次にね、入店された時に購入するのがチェーンになるかと思います。チェーンの方はやはりね、今回つけているチェーンはこちらの方は細角チェーンになります。細角チェーンの方はこちらの動画でね、チェーンの紹介の方もしているんですけれども、最も多くのフェザーを直接通すことができるのはこちらの細角チェーンになっているので、そういった面でもね、細角チェーンをまずチョイスするとね、今後フェザーを組んでいくにあたって幅広くフェザーの方を取り付けていけることができるので、そういった面ではね、まずはね、細角チェーンを1本持っているのがいいんじゃないかなと思います。こちらの方はイーグルフックとメタル付きホイールが付いているタイプになるので、チェーンの方は 42,000 円になります。こちらの上金特大フェザーとこちらの細角チェーンですね、それだけでちょっとね、寂しいところもあるので、こちらのメタルの方も付けてみました。こちらのメタルの方が 23,000 円になります。こんな感じで入門セットとしては、まず基本的な形としましては、特大フェザーとメタルが1枚ぐらい入っていたらね、割とシンプルにまとまっていて落ち着いていていいんじゃないかなと思います。こちらのセットで 127,000 円プラス消費税になるので、非常に高価になってきます。そういった面からも、入店して数分の間にね、自分の欲しいものをチョイスしてこう購入していくというのはね、結構慣れてきてもやはり買いそびれてしまったり聞きそびれてしまったりということがあるので、あらかじめ自分の中でどういった組み方をね、こう今後展開していくのかを頭の中に入れた上で、店内の中で売られているアイテムの方をチョイスしていく必要があるかと思います。こんな感じが入門セットになるかと思うんですが、ここから先はね、特大フェザーを増やしていってもいいですし、周りにね、シルバーフェザーとかハートホイール付きフェザーを組んでいったりとか、幅広く広がっていくので、ここからまた楽しみが広がっていくのもゴローズの魅力の一つなんじゃないかなと思います。それではもう一本ちょっとね、組んでみたいと思います。
はい、こちら組み直してみました。もう少しねちょっと予算的になんとかね安く抑えたい方のためのセットとしまして、こちら先ほどの上金の方を金メタル付きですね、メタル付きに変えることによって2万円安くなります。6万2000円が4万2000円になります。こちらチェーンの方はホスカクチェーンなんですが、メタル付きホイールを外したタイプのチェーンも販売されています。こちらシルバーイーグルフックのみのチェーンで組みますと、こちらの方も2万円安くなります。こちらの細角チェーンの方が2万2000円になるので、合計で8万7000円とね、このセットであれば一応10万円以内に収めることができます。そういった感じで皆さん予算もありますし、今後の展開についてもねやはり様々あるかと思うので、やはりゴローズの中でね短い時間でどのようなチョイスをして、どのような感じでね自分が組み上げていきたいかというのをね頭の中にある程度イメージしていくのも大事なんじゃないかなと思います。個人的には予算の都合もあるかと思いますが、こちらのメタル付きホイールがねやはりついているチェーンの方をチョイスした方が今後ね絶対欲しくなってくるかとは思うので、まずはねこちらのメタルの方をまあしばらく我慢するにしても、チェーンの方はこちらのメタル付きホイール付きの細角チェーンの方をチョイスするのが一番ベストなんじゃないかなと思います。こちらシルバーイーグルフックの細角チェーンを購入したとしても、後々ね入店した際にやはりねこちらのメタル付きホイールで組みたいといえば、スタッフの方もねメタル付きホイールだけを出してくれるので、後々こういった感じでカスタムしていくこともできるので、まずはねとにかく自分の予算に合ったチェーンやフェザーの方をチョイスしていくことが大事かと思います。こんな感じで今回は入門セットの方をちょっと自分なりにチョイスして紹介してみました。またねゴローズには本当に様々なバリエーションがありますし、個性がねこう非常に出やすいアクセサリーになっているのが非常に強いブランドの魅力になっているので、皆さんね様々いろいろなところで勉強したり動画を見たりね、あの雑誌とか本とかね、まあ、大善なんかを見て、やはり自分の好きな組み方というものをイメージしてね、限られた時間と限られたアイテムの中で購入していかなければならないところは難しいところでもあります。そういったね難しさや自分のね思い通りや理想に近づけていくのがゴローズをねこう長く愛していくためのポイントになってくるかと思うので、皆さん少しずつねこう自分のアイテムを増やしながら自分の理想に近づけていくような楽しみ方をされてはいかがでしょうか。今回もご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録高評価ボタンよろしくお願いします。またおすすめ動画も貼っていますので、そちらもチェックしてみてください。